芒屋大陆网络店2010年8月15日即将在淘宝隆重开业，经典便利模式日销万件，至今销量已突破7000万。开张日起限时抢购，8月15日至8月25日，白款印花 T 恤半价销售，还不赶快行动哦！购买请登录淘宝店铺。果たしてその光景とは。押されているのに全く嫌がらない宮城県ペットの珍百景候補、猫がモップのようにおとなしく押されている光景。モップにしようと思ったきっかけってあったんですか？廊下でもうなんていうんですかね、もう何のやる気もないような感じでこうペーッと寝てたんで、押したら見えるかなと思いつつもやってみたら、なんかもうそのまま動かないでずっと引っ張られてきたっていう感じ。さらにレオン君、本物のモップで押してもこのありさま。徹底したぐうたらぶり。性格がかなりずぶとく、一度寝転んだら動かない。新聞を載せられても猫が好きな毛糸の玉を転がしてもノーリアクションなのです。モップのような猫の光景、さて進呈は。